警察などによりますと、5日午後8時半ごろ、守山区新城の名鉄瀬戸線の踏切で男性が栄町発尾張瀬戸行きの普通電車にはねられました。男性は20代くらいで意識不明の重体で病院に搬送されましたが、およそ1時間後に死亡が確認されました。普通電車の乗客乗員およそ130人に怪我はありませんでした。この事故の影響で名鉄瀬戸線は栄町から尾張旭の間でおよそ1時間運転を見合わせました。